あ、手袋がちょっと靴下だけどね。でもさ、手がふやけちゃってるよ。これちょっとやめとこうか。ふやけてる？お風呂入った後みたいになってる。水が。そうなのよ。この手を見てよ。毛玉がいっぱいよ。本当よ。毛玉食べちゃうか。ねえ、やだね、しゃっくりね、ずっと止まらんくて。